お一人ずつご挨拶とともに名乗りもお願いしたいと思いますので、よろしくお願いいたします。では初めに宇佐美一花キュアホイップ役、宮場可憐さんお願いします。はい、キュアラボードデコレーションショートケーキ、元気と笑顔をレッツラーまぜまぜ、キュアホイップ出来上がり。おーおー、すごーい、すごーい、はい、すごい、宇佐美一花、ありがとうございます。宇佐美一花キュアホイップ役の宮間可憐です。本日はありがとうございます、よろしくお願いいたします。やだ、名乗りってよろしくお願いします。続きまして、アリス川ひまりキュアカスタード役、福原遥さんお願いします。はい、いきます。せーの、キュアラモードデコレーション、プリン、知性と勇気をレッツラ混ぜ混ぜ、キュアカスタード出来上がり。かわいい、アリス川ひまり役の福原遥です。よろしくお願いします。お願いします。よろしくお願いします。続きまして、たてがみあおいキュアジェラート役、村中智さんお願いします。楽しみ。キュアラモードデコレーション、アイス、自由と情熱をレッツラ混ぜ混ぜ、キュアジェラート出来上がり。おー、はい、たてがみあおい役、キュアジェラートの村中智です。本日は皆さんありがとうございます。よろしくお願いいたします。ありがとう、よろしくお願いします。おー、すごい。続きまして、琴爪ゆかりキュアマカロン役、藤田咲さんお願いします。いくわよ。あ、ちょっと大人キュアラモードデコレーション、マカロン、美しさとときめきをレッツラ混ぜ混ぜ、キュアマカロン出来上がり。おお、キュアマカロン琴爪ゆかり役、藤田咲です。よろしくお願いします。セクシー、よろしくお願いします。続きまして、健城あきらキュアショコラ役、森奈々子さん、はい、お願いします。いくよ。お、キュアラモードデコレーション、チョコレート、強さと愛をレッツラ混ぜ混ぜ、キュアショコラ出来上がり。おー、店長アキラキュアショコラ役、森奈々子です。よろしくお願いします。よろしくお願いします。よろしくお願いします。さあ、そしてご挨拶の最後は、しずく役木村佳乃さん、ご挨拶をよろしくお願いします。私も名乗りをやれたらよかったんですが私もレッツラ混ぜ混ぜしたかったんですが、特にあのちょっと、まあ、もう皆さんご覧になってるんですよね、サミダレというキャラと、あのしずくというあの青い狐をやらさせていただきました木村佳乃でございます。あの今感動しちゃって、あの本物を見て胸がいっぱいになりましたが、皆さん映画あの楽しんでいただけましたでしょうか。今日は本当にたくさんの皆様に来ていただいて幸せでございます。短い時間ではありますが、どうぞよろしくお願いいたします。お願いします。さあ、まずは皆さん、本当に会場の皆さんがですね、温かい空気になっておりますが、映画プリキュアドリームスターズはシリーズ初の和の世界観を取り入れた作品ということで、今日は皆様に和服を着てご登場いただきました。そしてステージには春先取りのなんと満開のソメイヨシノに囲まれまして、和満載の舞台挨拶となっております。さあ、皆さん、初日を迎えたお気持ちとともに改めてご感想を聞かせていただきたいと思います。では宮間さんからお願いします。はい、本日は本当にお越しくださいましてありがとうございます。なんかね、あのホイップの格好をしてくださってるお子さんがいてくれてすごい嬉しいです。ありがとうございますありがとうございます。あー、ホイップだよ、ホイップだよ今作品はあの本当にいろんなことに挑戦していて、特にあの CG 部分がすごく長いんですけど、そこの部分は本当にスタッフさんがすごく気合を入れてあの時間をかけて作っているので、あの本当に素敵な作品になったなと私もあの思っています。
ね、今週末すごくいろんなアニメ作品が公開されますけど、私は胸を張ってこの作品が一番星だと思っております。なのでぜひ皆さんたくさんの方に見ていただけたらなと思っています。はい、よろしくお願いします。ありがとうございます。さあ福原さん、いかがでしょう。初日を迎えたお気持ちやこの舞台のご感想いかがでしょう。はい、はい、皆さん本日はお越しいただき本当にありがとうございます。皆さんどうでしたか。泣いた方いますか。あー、嬉しい。すごい心が綺麗なんですね。すごい、私たちもアフレコしてる時からもう泣きそうになってて、本当に素敵な作品だなって台本を見た時に心から思ったので、早く映画館で見たいなって今そわそわしてるんですけど、こんなにたくさんの方がね、来てくださって感動したって言ってくださって本当に嬉しいなって思います。皆さんまたいろんな人に面白かったよって宣伝してたくさんの方に見ていただけたら嬉しいなって思います。本日はよろしくお願いします。ありがとうございます。さあ村中さんはいかがでしょうか。はい、すごい人で本当にありがとうございますね。嬉しいよね。あのですね、こうやって出させて、ここに立たせていただいて、あ、なんか本当にすごい作品に携わらせていただいてるんだなっていうので、今はもう完全に言うことをすっ飛ばしておりましてですね、なんとか言葉を絞り出しているところなんですけれども、本当にホイップちゃんもいっぱいいますし、ライトを持ってくださってる方も、ライトをもらえなかった方も、ね、5時前のね、ライトを持ってくださってたり、心の中でこう念力でね、こう頑張れ頑張れと言ってくださってるのがすごい感じます。皆さん、プリキュアは好きですか。大好きいただきました。ありがとうございます。この作品本当にいろんな要素があるんですけれども、もちろん絵の美しさだったり、キャラクターのそれぞれの個性だったりとか、戦い方だったりとか、あと何よりもこう桜しずくの友情の話だったりとか、すごい感動もあり、ギャグもね、いろんなところに散りばめられて、見どころたくさんですので、皆さんも一回見ましたね。だけど多分ね、頑張って見てくれたとは思うんですけど、見逃しているところが必ずあるので、もう一回ね、来ていただいて、いろんなところに細部に目を向けていただけたら嬉しいです。今日はよろしくお願いいたします。ありがとうございます。ありがとうございます。藤田さん、いかがでしょうか。はい、初日からこんなに多くの方が来てくださるなんて本当に幸せの至りだなと思うんですけれども、やっぱお子さんがね、この大友の中にちょこちょこいらっしゃるのが、でも大友も大事だけれども、昨日というか、今日の早朝っていうんですかね、深夜っていうんですかね、はいはい、から割と早いところでもう上映がされていて、もうね、朝にもやってて、今回もう何回も、あ、もう数回見てるよっていう人いる？わー、すごい。さあ、すごいですね。本当に多くの方に愛されているプリキュアという作品なんですけれども、今回はオールスターじゃなくてドリームスターズということで、3世代一緒に頑張らせていただいたので、なんかこう3世代の中の仲間意識だとかいうのも結構描けたんじゃないかなと思ってるので、そこら辺も見どころの一つなので、ぜひ何回も足を運んでいただけたらいいなと思っています。本日よろしくお願いいたします。ありがとうございます。さ、森さん、お願いします。はい、なんかもう私が言いたいことみんなが言ってくれた感じなんですけど、はい、初日を迎えて、大きなお友達の皆さん、はい、あと、ね、小さいお子様の皆さん、お父様お母様に来ていただいて本当に嬉しいです。はい、プリキュアっていうのは友達の友情、絆だったり愛情だったり、大事なものを教えてくれる映画だと思っています。お子様に限らず、もう大人の方にもたくさん見ていただきたいと思ってます。3回目の方もいらっしゃったんですけど、まだまだ上映期間はありますので、プリキュアまだまだ見足りないはずだから。そうだよね、そうだよね。はい、ドリームスターズよろしくお願いします。本日はよろしくお願いします。ありがとうございます。じゃあ木村さん、お願いします。吉野さん、お願いします。はい、
今日は本当にありがとうございます。残念ながら雫という役は映画だけのキャラクターなんですがぜひこれを機にたまに出させていただきたらあちらに先生がいらっしゃるのでそうなんです今、はい、次回にちょっとお願い、はい、本当にバレちゃった私のプリキュア大好きでこうなんでしょうねとてもこう子供、女の子が思うんだと思うんですけれども子供に向けての作品だと思うんですけどこのようにね殿方もねついて、いてくださいますし、やっぱりそれほどこうプリキュアの中のこのメッセージというものが皆さんの心に非常にストレートに訴えかけるものがあるのかなと思ってこうやっぱり綺麗なねハートを持った方はやっぱりプリキュアが大好きなんだなと思って私も本当にプリキュアのファンです。一緒に応援しましょう。よろしくお願いいたします。ありがとうございます。